フェアリーテールの作者の真島ヒロです。よろしくお願いします。レイブ書いていた時は主人公が世界を救うみたいなお話だったんですよ。次はなんか世界を救わない話を書きたいなって思ったのもありますね。あんまりその重たいものを背負って戦うっていうような漫画ではないようにはしたかったですね。夏の父親がドラゴンっていう設定なんですけど、その設定のオチぐらいまでは考えていたんですけども、それ以外は全く考えてなくて、もう本当に見切り発車で始まった作品です。最初はまあ夏とルーシーとハッピーで、大体2話目に出てきた人物が最初の想定のキャラクターですかね。というか敵キャラとして出てきた時にはあれですね、味方になることは想定して出てきたやつは一人もいないですね。例えばガジュルとかジュビアもそうですけど、味方になる予定は全くなかったんです。でも敵だったあいつが味方にって結構少年漫画の熱いところではねあるんで、ついついやっちゃうんですけど、僕の場合はでも毎回サプライズなんですよ。基本的になんか読者を驚かしたいで、なんか驚いてくれたら嬉しいなっていう思いで作ってますね。一回一回ね、夏とルーシーがこう冒険に行くたびに毎回毎回パーティーを変えようと思ってたんですよ。最初は途中でエルザっていうキャラクターが出てきて、それを機にね、なんかこの組み合わせいいなと思ってなんか固定化しちゃいましたね。エルザはね、連載前に落書きでは考えていたんですけど、鎧をまとってる感じじゃなくて、もうちょっと野生的なビジュアルだったんですけども、なんか鎧を着た魔道士って面白いかなと思って、そういうキャラにしてあのビジュアルになったって思うんですけども、っていうかまあ出てくる回かな、その時に決まった出来事みたいな感じで、漫画描きながらキャラクター造形するパターンもあるって感じですかね。でもやっぱりハッピーかな。レイブにおけるプルーが結構重要キャラなんですよ。物語とか設定に大きく関わってるキャラクターなんで、結構重要なキャラなんですけど、そのくせ喋んないんですよ、あいつ。非常に動かしづらいってことに気づいて、だからフェアリーテールのマスコットキャラは、よく喋るやつにしようって思ったのが、ハッピー作ったきっかけですかね。自分でも来週どうなるか分かんないで書いてることが多いんで、なんでこんな設定にしたんだろうってなんか、自分で苦しんだりとか、なんか何週間か前に作った設定がせいでこれ書きたいのに書けないとか、そういうのよくありますね。前の回からどうつなげるかってとこを最初に考えて、じゃあその後、次の話ではどんなシーンを見せたいかっていうふうに考えますね。一番最初そのアシスタント経験がなかったので、そのネームの切り方とかも全部我流だったんで、長く続けているうちになんか効率のいいやり方はっていうのをこうだんだんとこう覚えていって、ちょっとずつちょっとずつ変わっていってる感じはありますね。まずコマ割ってセリフをバーって最初全部書いちゃいますね。20ページ分のこうコマ割りとセリフをバーって書いちゃって、でまあ修正しつつ最後に絵を入れていくって感じですね。若い時はね、一コマ一コマこう絵を入れたりとかしてたんですけど、後になってなんかネームって結構いくらでも直すもんだっていうのがあるんで、自分でこう何度か読んで確認して、でおかしいと思ったら修正してってやってから絵を入れるって感じですね。なんか今回この絵が描きたいっていうのが一つあると、なんかそれに向かってこうテンションが上がっていく感じがありますし、特にちょっと休憩挟む時とかにこの絵、描きたい絵を残して休憩に入るとすんごい休憩がこうスムーズに上がれるっていうんですかね。そういうのもありますね。パートナーみたいなもんですね。仲間ですね、はい。気づけばね、担当がみんな自分より若くなっちゃって、なんかおじけて物言えない人たちだったら嫌だなとか思ってるんだけど、まあ、今のところそんな感じの人いないんでね、助かってますけど。まあ、アメコミ文化としてあるんだけど、日本のコミックを好きな、ね、方もたくさんいらっしゃって、いろんな文化をこう受け入れる姿勢ができてるみたいな感じはありますよね。もともとは日本人向けにって作ってた作品なので、これが海外の方に読んでいただいて、楽しんでもらえてるって聞いた時はすごい嬉しかったです。特にエルザは結構喜んでコスプレしてくれる方多いんですけど、大変だな皆さんと思ってます。はい。